3、はい。J コンからお届け、札幌ジーンズ館。皆さん、こんにちは。こんにちは。札幌でご活躍の方をご紹介しております、札幌ジーンズ館 .tv。私、案内人の福津京子です。そして今日のゲストは、ピアニストの富山啓介さんです。こんにちは、富山啓介です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。イケメン来た来た。ありがとうございます。富山先生ってなんかあの某テレビ局の深夜やってたバラエティ番組でイケメンばっかり、各業界のイケメンばっかり集まる番組のレギュラー出演されてたそうですね。はい、もうでももう24、25の時なんで、もう十何年前になっちゃいました。あ、そんな前ですか。はい、なんかすっごいそういう番組に出てた、業界では有名なイケメンピアニストだよって。もう中年になってしまいました。いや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 、ちょっと普通テンションが上がっててすいません。はい、あの数々リサイタルなどもこなしていらっしゃいます。今日も3つのキーワードで伺っていきたいと思います。今日はこちらになります。はい、じゃーん。じゃん。札幌大谷大学で教えています。2人の恩師にもらった言葉、10年後、20年後にどうなりたいか。はい、今日この3つのキーワードで伺ってまいります。どうぞよろしくお願いします。お願いします。お願いします。じゃあ、あの1つ目なんですけれども、まあ、札幌大谷大学で教えていらっしゃる、これは何年ぐらいになるんですか？はいはい、今年で3年目になりますね。なので2018年に着任しました。学生さんどうですか、札幌のピアノを学ぶ学生さんは。はい、僕も北海道出身なのでちょっと似たところがあるかなとは思うんですけど、いい意味ですごくみんなおおらかなので、のびのびとやっぱり勉強できてるんじゃないかなっていうふうに思いますね。で、あとはやっぱりこう北海道ってこう特に札幌は素晴らしいコンサートのホールがあって素晴らしいオーケストラがいて、はい、すごく芸術が盛んな街なので、はい、本当にクラシックやるには適したところなんじゃないかなっていうふうに感じました。どっか行くと、特に東区のイベント行くと、大谷大学の学生さんが演奏してくれてますとか、なんかそういうのにもよくお会いして、演奏に触れる機会も本当多くてね。はい、一つ羨ましいなと思う、大谷の大きな特徴であると思うんですけど、はい、音楽、美術、地域、社会、保育って4つの学科があるんですね。はい、なのでこう例えば美術の学科と一緒にイベントをやったりだとか、地域社会のこと仲良くなったり、保育のこと交流したりだとか、こう音楽だけじゃないところからいろんなこう刺激を受けられるのってすごく貴重な経験だな、ちょっと学生に戻りたいなっていつも羨ましく思います。なるほど、そういう意味でも本当確かにピアノだけやってる、はい、音楽だけやってるっていう学校ともまた違った学びができそうですね。本当にそう思いますね。羨ましいです。ただ先生どうですか、今年コロナ禍でね、なかなかこう、はい、生徒さんとのこう授業も難しいんじゃないですかね。そうですね、やっぱり今はこう、登校するっていうことにちょっとリスクがあったりだとか、はい、あまり人の密度が濃くならないようにっていうことなので、僕自身もやっぱり札幌と東京行き来しているので、なかなかこう対面で授業をしたりレッスンをしたりっていうのがちょっと難しい状況で、オンラインを活用しながらっていう感じになってしまってますね。はい、やっぱりオンラインをいっぱい使った授業が増えてきてるんですね。いいところもあって、はい、こう対面だとなんとなく雰囲気で流されてしまうところってあるんですけど、オンラインだと、例えばじゃあレッスンする側、授業するからの立場で言うと、ものすごくこう綿密に細かく、授業の計画を立てないと意外と成り立たなくて、となるとやっぱり対面とは違ったこう授業の準備の仕方をしていくので、授業としては我ながら面白いんじゃないかなと思ってるんですけど、そう思ってもらえてるといいなと思ってるんですけど。なるほど、はい、またそのオンラインはオンラインの良さっていうのも感じながらね、札幌大谷大学、札幌だけっていうんじゃなくてちょっと遠く離れた子も学生さんいらっしゃるでしょうから、そういう子たちにとっては逆にこう距離を感じないというか、オンラインのいいところもありますよね。そう思います。確かにこう対面
だからできることっていうのもあるとは思うんですけど、うんうん、今はこうあんまりマイナスに考えても仕方ないと思っているので、うんうん、だったらオンラインでできること、オンラインだからこそできることを見つけていった方がなんかこうお互いにプラスなんじゃないのかなと思いますね、うん、まあ私はなんといっても大谷大学の学生さんは本当にこうあのいっぱい全国のリサイタルもされている、そしてもう海外の留学経験もあるイケメン先生が学校にいるっていうだけですごくね、その直接教われるっていうだけですごくその練習にもねあの力が入るというふうに思うんですけれども、先生ほらあのご経歴を見ますと本当華々しい、ご経歴がたくさんありまして、2004年第73回日本音楽コンクールで第1位、東京芸術大学卒業、2008年よりドイツ、ハノーファー音楽演劇大学留学を経て、2011年東京芸術大学大学院を修了、素晴らしい。2018年、第44回日本ショパン協会賞を受賞、素晴らしい。札幌大谷大学芸術学部音楽学科講師、専属学園音楽大学非常勤講師ということで、大変お忙しくご活躍でいらっしゃいます、はい、特に、まあ、アルバムもたくさん出されているけれども、デビューアルバムをリリースされた時はサントリーホールをはじめ、全国各地で行われたデビューリサイタルが完売して、新人としては異例のスケールでデビューされたと。はいウィキペディア。はい、ありがとうございます。特に本当に全国、はい、規模のリサイタルでは力を入れてらっしゃるそうで。舞台で演奏すること、とても大変な仕事なんですけど、すごく幸せだなと思うので、うんうん、あんまり僕思ったことを上手に言葉で表現できる方ではないと思うんですけど、うんうん、やっぱりこう音楽ってある意味本当に包み隠さずの僕自身だと思ってるので、それをこう会場の皆様と空気を通してこう同じものを共有してコンサートを一緒に作り上げていくっていう風に感じてるんですけど、うんうんうん、その作業させていただくこと本当に毎回幸せだなって思いますね。今年はやっぱコロナの影響がすごく長引いているので、うんうん、いろんな形でコンサートをやられてるとは思うんですけど、うんうん、まあ、私の場合はちょっと今年はこうなるべく感染を拡大しないっていう方向に持っていきたかったので、うんうん、ちょっとほぼ今年の年内の公演は自粛しようっていうふうに考えています。特に今年は大切な大きなリサイタルも本当は予定してたのがあったそうで、はい、ベートーベンの250周年の生誕の年なので、うんうん、リサイタルのプログラムもオールベートーベンで、でちょうど夏になる前にベートーベンの新しい CD を録音したんですが、それは来年多分ベートーベンのプログラムまた演奏することになると思うので、その時に改めてまた発売しようっていう風な計画にちょっと変更になりました。なるほど。今年も札幌でも大きなやつがね、はい、来年にスライドになりましたけど、これもじゃあ本当にファンの皆さん1年ちょっと待っててねって感じですかね。そうですね、僕もちょっと、残念ですが、また来年元気にいろんなところでお会いできると嬉しいですね。6月にレコーディングが済んでるということですから、はい、皆さんお楽しみというところですね。はい、はい、じゃあですね、先生とピアノとの出会いも伺っていきたいと思います。2つ目のキーワードこちらです。じゃーん、じゃん、2人の恩師にもらった言葉、はい、ということなんですけど、ピアノとの、はい、出会いというといくつぐらいになるんですか？はい、4歳とか5歳だったと思うんですが、僕の父、ピアノね、そうなんです、うん、で父が仕事の関係で北海道の中をこう転々とする子供時代だったので、うんうん、その4歳5歳の時って室蘭っていうところに住んでいて、うん、でそんなに大きくない町だったので、こう周りのお友達がみんなこう、はい、なんていうか音楽教室と水泳と似たような習い事をしてたんですよね、はい、うん、で僕ももうお友達と一緒に習い始めて、親にお願いして習い始めたっていうのが一番最初のきっかけなんですけど、なんかやってるうちにどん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 面白くなっていって、例えば発表会で弾くの面白いなとか、はい、小さい子供のためのコンクールに出たらちょっと賞をもらえたりとか、なんかそういうことがこう多分子供なりにやる気をなんて言うんだろう、奮い立たせたというか、はい、これ得意かもみたいな、うん、そんな感じでしたね、うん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 、高校に入るときに、きちんと札幌に、引っ越して、でそれまではこう
小学校とか中学校は入学した学校と卒業する学校がその間に必ず転校があったので違ったんですけど、初めてこう入学と卒業が同じっていうのが高校生の時の初体験で、でもそれ高校になってくるとやっぱりこうみんなそれぞれ進路の話とかをしだすんですけど、僕なんとなく子供の頃からピアニストになるんだろうなみたいなのをぼんやり思ってはいたんですけど、こういざそれなりのこう高校生とかになってくると本当にそれで食べていけるのかとか、自分は本当に音楽やっていくべきなのかってちょっと悩んだ時期があったんですよね。先生、あれですもんね、札幌北陵高校なんですよね、札幌北陵高校さんね、はい、札幌北陵高校って普通の進学校っていうか、そこからね音大行く人ってこんな先生みたいになる人って珍しくないんですか学校の中でクラスの中でも珍しいでしょ。はい、あの進路相談の時にやっぱりそういう方向に、僕東京芸大っていうところに行ったんですけど、芸大受けたいっていう、ありがとうございます、その担任が言うには、あの芸大受けたいなんて学生は今まで見たことないですごくそこで先生、当時の先生が印象に残ってる言葉をくださったんですが、頑張るのはいいことだけど、失敗した時のためにきちんとこう勉強もしなさいって先生はおっしゃったんですよね。でやっぱり子供なりにその時結構傷ついて、なんで応援してくれないのかなと思ったんですけど、僕やる気出してんのに音楽で行こうって思ってんのになんで応援してくれないのよみたいなね、いや本当にまさに今福津さんおっしゃってくださったような気持ちだったんですけど、こう大人になってから考えてみると、手放しで頑張ってねっていう方がもしかしたら無責任なのかもしれないなって思うようなことがあって、はい、なのでその時の担任の先生の言葉っていうのは本当に僕のことを思ってくださっての言葉だったんだなっていうのは、未だに結構印象に残ってる言葉ですね。後々に、はい、その時はカチンと来たけれど内心、後々に、まあ、逆にそういうしっかりした言葉もらったなと思って、はい、本当にそう思います、はい、そしてこう高校時代にも東京にピアノの勉強に通われてたそうでね。はい、高校に入った時に、その後東京芸大でお世話になった師匠の上田勝美先生に教えていただけることになって、はい、月に1回札幌から東京に通ってレッスンをしていただいてたんですけど、本当に大きな挫折というか迷いが出たのが高校2年生の時で、はい、いよいよ本当にみんなどうする、進学するとかこう勉強をそろそろしなきゃねっていう時に、なんか本当にこのまま音楽の道行って大丈夫かなってすごい迷って練習できなくなった時があったんですよね。で割と 2,3 週間本当にピアノに手がつかなくて、でもレッスンは月に1回だったので、そのどんどんレッスンの日が近づいてきた時にどうしようっていうふうに迷って親と相談して先生にお電話させていただいて、正直に全部もう破門覚悟で、もうそんなやる気のない人はいらないって先生絶対おっしゃるだろうなっていう覚悟でもう電話して正直に全部打ち上げたんですけど、その時に先生おっしゃってくださったのが、まあ長い人生だから、いろんな時期があるのは当然だから、でもあなたがまたこれから頑張るっていうんだったら、私は協力しますからって先生おっしゃってくださって、なんかもう本当に涙が出るほど嬉しかったし、なんか救われたって思ったんですよね。だから今までちょっとこう落ち込んでた分、そこからなんか巻き返して頑張ろうって思ったのが、すごく自分にとって、人生の大きい出来事の一つですね。芸術を志す学生がもしかしたらみんなが一度は通る道かもしれないですね、そこのあたりのなんか揺らぎというか。そう思います。もしかしたら僕もなんかいろんなことを未だに迷ったり、多分これからもし続けると思うので、なんか生きていく上でずっといい意味でこうやって迷いながらいろんなことを決めていくのかなと思いますね。いや私本当に札幌人図鑑やってて思うんですけれども、やっぱり若い頃、特に学校の先生にもらう言葉って本当に大事で、どういうタイミングでどういう言葉をね、もらったかっていうのが、すごく2人の恩師の方には近い期間で、本当に逆のような言葉だけれども、いい言葉を、ちょうどこう、バランスよくいい言葉をもらいましたね。はい、そうですね、本当にもう感謝ですね。はい、それではこれからのことも含めて3つ目のキーワードで伺ってまいります。3つ目こちらになります。じゃーん、じゃーん、10年後20年後どうなりたいか。はい、ということなんですけど、今ねこれからっていうことをお話しすると、やっぱりコロナで大変でしょう、どうですか。
もう本当になんか予想外すぎて、こんなに自分のコンサートができない時期が続くと思ってなかったので、最初は本当に戸惑ったことばっかりだったんですけど、こう落ち込んだりもしたんですけど、今こう多分仕事をし始めてからこんなに自分の時間があることって初めてだと思うんですよね、はい、なのでこう自分のことを見つめ直す時間には実はすごくなっていて、こう前の状態だとこう例えば大谷に教えに行くのももう東京と行き来だったので、もう月何回も何回も飛行機乗って、でなんとなく自分に別に悪い意味ではなく、こう今後どういう風になりたいのかとか、そういうどうしていったらいいかなって悩んだりすることももちろんあるんですけど、なんかそういうことを結論が出る前に次のコンサートが来てしまって、もう練習しないといけないし、スケジュールどんどんもう追っかけてくるしみたいな、はい、ありがたいことに、なんかこう、そういう本当に立ち止まったことって多分なかったと思うんですけど、でもこの時間ができたっていうことだけで言えば、自分にとっては、すごく貴重な経験かなっていうふうに思ってます。で、10年後20年後っていうか、こう多分もう永遠のテーマだとは思うんですけど、今パッと思い出したのが、大学時代の全然僕のすごく仲のいい友達の師匠がプロとはどういうことかっていうことをお話ししてくださって、でプロとは最低点を上げることだってその先生はおっしゃったんですよね、でこうまだ学生でいい意味で夢あふれる状態だったので、なんてこう現実的なんだろうと思ってちょっとショックを受けたんですけど、こうやっていざ自分がコンサート活動させていただいてみると、やっぱりいい日もあるし悪い日もあるし、どれだけ頑張っても体調が悪い時もあるし、気分がどうしても持っていけない時もあるし、でもその時にどれだけ悪い状態だったとしても、例えば80点なら80点、85点なら85点っての演奏するのって、すごくプロフェッショナルだと思うんです。で、こうコロナがこういうふうになる前は、大体年に大小含めて20から30ぐらい演奏会させていただいてたんですけど、どうしてもこう私にとっては30回分の1になってしまう時って気をつけないとあるなと思うんですよね。でも来てくださる方にとっては1分の1であって、だからそれを絶対に常に忘れちゃいけないって思うんです。なのでその最低点を上げていくっていうのは、多分プロでっていうか、こうプロフェッショナルでいることで最も難しいことの一つだっていうふうに思いますね。だからもちろんこう曲のことを勉強するとか背景勉強するって、すごく必要なことで、そういうことを総合的に、含めていい演奏をする、こういろんなこう目標を、達成するために、その最低点を上げていく努力を怠ってはいけないんだなっていうふうに思いました。なるほど、はっと急にできた時間ではっどうしようと思ったんだけれども、実はずっとそこのところも一度はやっぱり立ち止まって突き詰めて考えなきゃいけないところ、その時間が今まで持てなかったけど、たまたまなんか降って湧いたこの時間で、実はじっくり考える時間になったと。本当にそう思います。こう、なので本当に自分と向き合って、その研究をする勉強をする時間にできたらいいなと思いますね。こうだから来年とか、いつ、はっきり再開できるっていうのは、誰にもわからないことだと思うんですけど、いざコンサート再開できましたってなった時に、なんかものすごい1段も2段も進化したねって思ってもらえるような期間にしたいですね。10年後20年後っていうふうなことでいろいろ突き詰めて考えてきた、その心の揺れを、ぜひ今本当に先生みたいになりたいと頑張って勉強している学生さんたちに、その心の揺れごとをお伝えする機会が、先生なので、そういう機会があるっていうのを札幌人としてとっても嬉しく思います。ありがとうございます、学生さんたちにいろんなお話を伝えてあげてください、はい、そうできるように精進します、もう札幌にこんな素晴らしいピアニストの方がいるんだよっていうのを、今日はぜひ視聴者の皆さんにお伝えしたいなと思って先生をお迎えしたわけですけれども、リサイタルのね、スケジュール等は先生のお名前検索するとすぐもうバンとホームページ出てきます、ウェブサイトのところで詳しくご紹介がありますので、ぜひそちらチェックしていただきたいと思います。ということで、今日のゲストはピアニストの外山啓介さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。さよなら。さよなら。